全員受けてます。大枠で言うと、はい、3種類の選手がいるんですよ、はい、契約体系を、はい、一番下のランク、はい、予算が決められてて、でその予算内だったらしてくれます。で予算超えると自腹です。バットとかは年間何本って決められてて、はい、でそれを超えちゃうと、まあ、安くはなるんですよ。でその次のランクが用具提供っていうその契約の仕方で、お金はもらえないです、メーカーから。やっぱ道具はもらえます。これ、まあ、これが一番スタンダードですね。道具はあの、まあ、使い放題というか、そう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 、提供受け放題ってことです。で一番サイグレードが、お金もくれて道具も無限。お金もらえるんですね。そうそうそう。だから基本的に分かりやすいのは、そのメーカーのカタログに、はい、里崎仕様とかのミット、はい、バットとか、そういうメーカーのカレンダー、はい、メーカーのカタログに乗る選手はお金もらってます。解説者で明らかに普段こいつ試合見てないのがバレバレな方いらっしゃいますが、佐々木さんもこいつ絶対試合見てへんやろって思う解説者の方いらっしゃいますか。でもほぼほぼ見てないや。だって俺だって多分総チェックする前までは見てないからね。いやでも逆に言うと出すとこあるから見るのよ。ホークスの解説の人たち、福岡とかそう九州地区しか流れてない放送して、でホークスファンしか見てなくて、聞かれるのはホークスのことばっかりってなった時に、ホークス以外の球団の知識いらんやん。ホームのファンからこいつなんも知んねえなって言われたらもうアウト。若手だった時、はい、起床、うん、12時ですね、お昼ね。そんな早く起きるわけではないんですね。朝刊見てから寝てるんで。じゃあ4時5時ぐらいに寝て12時に起きる、うん、起きる、はい、いい友とか見ながら、はい、だから1時50分過ぎぐらいまで見て、はい、でまあ、船橋からなんで30分もかからなくてすぐ着くんで、はい、で着いて着替えてすぐ練習行きます。ロッテの場合は4時10分ぐらいまで練習するんですかね、うん、はい、でそれが終わったらこっからがめちゃくちゃ忙しいんですよ。でも4時半からミーティングが始まるんですよ、はい、その間にシャワー浴びて、はい、あの食事取らなきゃいけないんですよ、はい、その間に、はい、初戦とかだったら5時10分ぐらいまでしてますから、だからもうその10分15分しかないんですよ、はい、練習全部終わってから、はい、あのそのミーティングまで、うん、とシャワー浴びて飯食って、はい、めちゃくちゃ忙しいんですよ。キャッチャーだけですよ。キャッチャーは、はい、バッテリーピッチャーとのバッテリーミーティングも出なきゃいけないし、野手のミーティングも出なきゃいけないんですよ、はい、2個出なきゃいけないんですよ。で一番ゆっくりできるのは誰ですか。日本人選手と海外の人の WBC の捉え方に違いがあるか知りたいです。俺は現地で戦ったこともあるし、現地で解説もしに行ったけど、あの捉え方ほぼないね。やってる人たちは超真剣だし、勝ったらめっちゃ喜ぶ。でもメジャー大好き、アメリカ大好きの人たちは日本にその人たちが負けるのを許せないんだよ。だから本気でやってるの日本だけって言って、その人たちが負けるわけないっていう言い訳に使いたいだけなんだよ。でもね、現地で見たら分かる、めっちゃ必死だよ。負けたらあいつら本気じゃなかったみたいな、調整不足って。俺らだと調整不足さ、バーッて言って。佐藤はどんなサインをキャッチャーで使ってたのかなと。ピッチャーで全部一人ずつ違いますけど、どういうサインがあった、特徴的なのは。でもコースも球種も一つで決まるってやつですよね。どういうことですか。もし右バッターだったら、じゃあ仮に位置がストレートとしたら、これがインコースのストレート、うん、これがアウトコースのストレートで、これがインコースのカーブ、これがアウトコースのカーブ、これがインコースのスライダー、これがアウトコースのスライダー、難しい。これがシュートで揺らしたチェンジアップだとか。でもさ、こういうのだとさ、うん、セカンド行ったからってあんまり変えないでしょ。ルールが変わります。一発目なのか2番目なのか3番目なのか4番目なのか5番目なのかっていう順番の人もいるし、バッターの背番号の下一桁がキー、うん、ちょっと待って、はい、41番だった、41番だったら1がキーなんで、1の次に出したのが3です。1の次に出したのが3。じゃあ7は、7の場合は5が5になるんで、6が1、7が2になるんで、7は2です。5で区切るんだ。はい、だから2だったらこれもキー、これもキーになるんですよ。これもキー、うるせえな。反動を使うために足上げるとか、はい、こういう反動をつけるとか、反動を使ってパワーを生み出そうとするんですよね、はい、でそうなるとリスクが生じるんですよ、うん、そのなんでリスクが生じるかっていうと、反動を使うってことは大きく動く、はい、大きく動くっていうことは誤差が生まれやすい、はい、もしくはタイミングが速くなったり遅くなったりしやすい、うん、で村上の場合、はい、若干ヘッドこう斜めになってる、はい、こんな感じで、でこれ動かないのよ、この角度、引かないんですか。引かないよ。で普通こうなってたら、はい、こうなったりするのよ、うんうん、こっちに、はい、こうなると、うん、こうなんのよ、はい、だからやっぱなりすぎるのは良くないんだよね、うん、だから俺とかはこうなんないように最初からこっちで引いてたんだよね、はい、こうこうで我慢できるように。でも反動いるからね、はい、で村上
こう大体こんな感じなの、もう動かない、これが、でこっからまたすごいのよ。もずくさん、佐々木さんがこいつはさせねえなって思った人いますか？そうだね、渡辺俊介のカーブだね。もう俊ちゃんがカーブ投げたら誰が来てもさせない。だってめっちゃ来るの遅いからね。頼むからカーブ行きたい、頼むから走らんでくれと思って。でもそれでもあの高須さんはアウトでしたよ。プロ野球界の一番厳しいところは、はい、年功序列なわけじゃないですか。ということは、はい、1歳でも年上の人が全てのお金を払うっていう。だからもし先輩ですと、給料800万ですと、後輩ですと、給料1億円ですっつって、飯行くぞっつったらこの800万の人が払いますからね。そうなんだ。じゃあもう800万の人はご飯行こうって言わない方がいいですね。言わないよ。そうですね、見てて面白い。年齢はどんどんいくけど、うん、給料上がっていかない人は、はい、誰かにずっとついていく。もう自分より上の人とご飯に行く、絶対行く。そこにずっとついてる。なるほど。払えないから。で若手で活躍したらあんまり上についていかずに自立できるわけですね。そうだから清水奈緒さんが言ってたのが面白くて、はい、後輩が先輩を奢ったらもう敬語使わなくていいっていう謎のルール。解説者の給料を教えてほしいですと。巨人戦は高いの、日本シリーズは高いの、延長になったら残業代的なものあるんですか、雨天中止の時は主音声と副音声の3などお願いしますって。巨人戦とか何戦では変わんない。変わるとしたらどこの試合じゃなくてどこの局か、地上波か BS か CS かラジオかとかで変わるね。だから地上波 BS CS やな、順番的に言うと。解説だけで飯食えんやろ多分1年間。そこにじゃあプロ野球ニュースとか新聞とかっていろいろついたら話はちょっとは別だけど、多分解説だけだったら飯食えへんやろ。